駅構内で迷惑行為を受けられたり見かけられた方は乗務員または駅係員にお知らせください。大阪メトロではお体の不自由な方へ積極的にお声掛けを行っております。お客様もお困りの方を見かけられた場合はお声掛けをお願いします。大阪ベイタワー空沼温泉眼科日帰り白内障手術の吉田眼科クリニック2号出口すぐ子どもから大人まで丁寧な治療弁天町山内歯科大和証券グループの介護付き有料老人ホームグッドタイムリビングへお越しの方は次でお降りください。弁天町弁天町14線はお乗り換えです。左側の扉が開きます。ご注意ください。We will be stopping at 弁天町